新品じゃけん。これどうやってまあちょっと後でこれ大やけん。これを開いてこれだけ。これ足です。オッケー。こうやってこうでガンス。これ買ったばっかりのこのあれです。なんていうの。おお、危ない。それはそういうものじゃないじゃない。これは巻きつかみ。はあ。ティッシュが一番です。ティッシュが一番。かなり火ついてきたね。薪を。やっぱ薪の量がそれなりにないと。やっぱり薪ってね、こう2本とかがこう互いにこう温め合いながら燃える系。3本足か。3本足。3本足はやっぱ安定せんよ。ちょっと今危険な香りがしたね。3本足はダメです。とりあえずあれですね、今日何時間だ結局3時間ぐらいずっと火燃やしてましたけど、特に変形とかそういうのはなさそうですね。結局バランスが悪いっていう問題以外は特にないかな。